52便、さらに日本航空4342便は、まもなく搭乗手続きを締め切らせていただきます。まだ搭乗手続きがお済みでない名古屋小牧行きのお客様は、一体、ドリームエアラインズカウンターまでお越しください。また搭乗手続きをお済ませのお客様は、2階保安検査場をお通りになり、6番搭乗口にてお越しください。お急ぎのお客様は、もう一度、1回、レッドスターの